モンスターハンターライズ、今めちゃくちゃ人気ですね。それに伴ってさまざまな実況者たちが今このモンスターハンターをメインで実況してるわけなんですが、その中で果たして何人の方が食って生きてるのか、今日はそこについて話していければなと思っております。まあ今日はですね、モンハン実況者、モンハン解説者、まあ一括りで言うとモンハン YouTuber っていう、まあそういったジャンルになるのかな。今日はそこについて話していければなと思っております。そしてもし初見さんがいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録してこれからも動画を見ていただければ幸いです。ぜひよろしくお願いいたします。では早速内容に入っていきましょうか。まずモンハン YouTuber なんですが、具体的に何人ぐらいいるかっていうのを皆さんご存知でしょうか。多分ね、数えきれないぐらいいると思うんですよ。そもそも YouTuber っていう定義がどこからどこまでなのかっていうところが結構難しいところかなと思ってます。まあ、例えば YouTube の収益の条件としましては、チャンネル登録者1000人以上、そして総再生時間が4000時間以上、このね2つの条件をクリアする必要があるわけなんだけど、1000人以上でくくるとどれぐらいいるんだろう。100人ぐらい、いやもっといるのかな。100人じゃねえよな、多分もっといると思います。まあそれだけねたくさんいるこのねモンハン界隈なわけなんだけど、その中でもですね、例えばモンハンをメインでやってる人たくさんいらっしゃると思うんですが、それ以外のゲームをしてる実況者、解説者、まあ総合系の人たちですね。まあ自分もねどちらかというとモンハン実況者ってわけではなくて、まあ総合系なんですよね。モンスターハンター比率で言うと大体3割から4割ぐらいが僕の場合はモンスターハンターになりますね。で残りの6割が他ゲーみたいな感じですね。例えばあつ森であったりとか、牧場物語であったりとか、ルーンファクトリーであったりとか、ポケモンユナイトであったりとか、あとはマイクラもやっていて、スカイもやっていて、スプラもやっていて、マリオ関連もやっていてみたいな、まあ何でもかんでもやるタイプの人間なんですけど、まあ自分みたいなタイプっていうのは今の時代だと結構珍しいのかな。まあ総合系って呼ばれているんですが、かなり珍しいんじゃないかなと思いますね。大体の方が絞ってきてますからね。例えばモンスターハンターだとモンスターハンター、ポケモンだとポケモン、あつ森だとあつ森みたいな感じで、ここ最近の YouTube っていうのは大体の方が特化型みたいな、まあ、そういったスタイルにチェンジしてるわけなんですが、僕はね逆で総合系っていう何でもやりますよみたいなタイプなんですよね。なのでまあモンハン実況者っていうくくりからは僕の場合は外れるのかなと思ってますね。ですので今回はモンスターハンターに特化してる実況者たち、どれぐらいこれだけで飯が食えているのか、そこについて話していきましょうか。で結論から言うとですね、大体10人ぐらいはこのモンスターハンター1本で飯食えてるんじゃないかなと思いますね。まあ、これの根拠っていうのが、月間の平均再生回数が100万回超えてる方、多分ね安定して超えてる方っていうのが10人前後ぐらいいると思うんですよ、モンスターハンターだけで。なのでその方たちは間違いなくそれだけで飯が食えてるんじゃないかなと思ってます。逆にそれ以外の方は貯金を食いつぶして、まあ、頑張って実況とか解説とか YouTube 活動をされているのか、それとも副業でやってるのか、多分どちらかなのかなと思いますね。ですので思ってるよりモンスターハンター1本で食えてるプロの YouTuber っていうのはかなり少ないんですよ。まあ、大きく見積もって10人なんで、もしかするともっと少ないかもしれませんね。7、8人かもしれねえな。平均で100万回再生っていうの結構ハードル高いからな。月間で100万回でしょ。まあ、総合系だったらさ、結構その再生は取りやすいんで、僕でもなんだかんだ言って250万から300万回再生ぐらい平均して毎月ありますからね。ただ特化型となるとかなり厳しいんじゃないかなと思いますね。まあ、これの理由っていうのが、皆さんねご存知の通り、モンスターハンターの人気であったりとか、あとはブームに直接左右されてしまうから、それによって全然変わってくるんですよね。要するにブレが大きいわけですよ。乗ってる時はとにかく好調なんだけど、モンスターハンターの人気が衰えてくるとどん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 ね月間が落ちてきてしまうみたいな、まあ、連動型になってしまうので、そこがね結構厳しいところなのかなと思いますね。特にモンスターハンターってさ、なんだろう、上下が結構激しいんですよね。上がってる時と下がってる時みたいな。なので発売直後とかだとめちゃくちゃ盛り上がるけど、発売して半年とか経ってくると結構厳しいみたいな、
まあ、そういったねゲームなのでモンハン実況者っていうのは言うほどね食えてる人そんなにいないんじゃないかなっていう印象ですね。まあ、月間再生回数に関してはソーシャルブレードっていうものがあるのでそちらの方で見ることができますからね。けど僕もですね事前にモンハン実況者モンハンをメインで実況されてる実況者の月間再生回数見てきたんですがやっぱり100万回をね例えば6ヶ月連続でクリアされてる方が7、8人ぐらいしかいないからそう思うとねかなりきついでしょうね。まあそういった印象ですね。ちなみに月間100万回再生で具体的にどれぐらい稼げるのかっていうところについて話していきましょうか。でここに関してはぶっちゃけね人によって全然違うので何とも言えないっていうのが、まあ、正しい回答なのかなと思いますね。ただ一般的にはだいたいね1再生あたり 0.4 円ぐらいかな多分そこら辺が平均じゃないかなと思います。ウームさんが平均再生単価っていうのを毎回出してくれていると思うんですよ。でそれを見たところ平均が 0.33 でした。ただこれっていうのは一つね注意点があるんですよ。この中には動画の長さが8分以下8分以上この2つの動画が含まれているわけなんですよね。ですので8分以下の動画に関しては多分ね平均再生単価が 0.1 円から 0.15 円ぐらいなんですよ。ただ一方で8分以上だと、まあ、どれだけねクソ動画でも 0.3 割ることはねほぼないので、まあ、大体 0.4 から 0.5 円ぐらいなんですよね。おそらく 0.4 円台の人が多いんじゃないかなと思いますね。ですので大体ね100万回再生いけば40万円前後、まあ、稼げるんじゃないかなと思います。まあ8分以下の動画メインの方はもっとねもちろん少ないわけなんですけど8分以上の動画をメインにされてる方であれば大体ねそんぐらいで落ち着くんじゃないかなと思いますね。まあそれがねアベレージですと。なので単純に年収で言うとかける10にすると480万ぐらいか。なので、まあ、480万円ぐらい稼げてるモンハン実況者は現時点で10人ぐらいっていうことが。ただねここで一つ注意点があるんですよ。単純に会社員の年収480万円とYouTuber の480円比べることができないんですよね。要するにイコールではないんですよ。そもそも個人事業主 YouTuber の方が税金が高く設定されているわけなんですよね。ベースになる所得税だったりとか住民税だったりとか多分ね会社員より 1.2 倍から3倍ぐらい払わないといけないんじゃないかな。これがなんでかっていうと会社員みたいな控除が使えないからですね。その分税金が高くなるっていうことですよ。さらに会社員の場合だと社会保険って比較的安いんですよ。個人事業主の場合だと全部ね自分で払わないといけないから相当高いんですよね。なので同じ480万円でも手取りがね全然違うんですよ。でなおかつ個人事業主の場合は経費がかかってくるわけでねいろいろなお金がかかってきますよ。なのでねぶっちゃけ同じ480万円でも会社員では480万円です。ただ実質ね個人事業主の場合はマイナス100万の380万円ぐらいじゃないかなと思いますね。うん実収入としてはね多分それぐらいの印象ですね。なので、まあ、結構ね生活自体も厳しいんですよね。さらに家賃とか光熱費とかでいつも使ってる経費であったりとかそういったところを考えるとやっぱり月間100万回再生がボーダーだろうな。税金もあるしさじゃないと多分普通の生活ができないと思うんですよね。多分月間100万回がボーダーだと思います。まあこれっていうのは結構一般的に言われてますけどね月間100万回いかないと生活ができないみたいな、まあ、生活っていうのは人間らしい生活ができないみたいな感じですね。まあ切り詰めれば月間80万回再生とかでも頑張ったら生きていくことはできるけど人間らしい生活は難しいんじゃないかなと思いますね。まあとりあえずそんな感じですと。はい、ということで今日の動画はこの辺りで終わっていきましょうか。まだチャンネル登録をお済みでない方がもしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。ぜひよろしくお願いいたします。これからも継続的にモンハンライズ、ストーリーズ2投稿していくので、ぜひ気軽に見ていただければと思います。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ、じゃあね。